こんにちは、代表の下川です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。松丸です。丸です。お願いします。今ね、はい、講座の途中でして、ちょっと合間を使って動画撮らさせてもらってます。だからパパッといきましょうか。はい、了解しました。でも今すごいね、1回目の受講でしょ。そうです、1回目です。だからもうすでに、はい、お客様の反応が変わってきたとか。変わってる。受講する前ね。受講する前だっていうことは、予習動画を見て実践してたら反応が変わった。でそこね、今お食事されてますけど。はい、そうなんですよ。嬉しいですね。はい、なるほど。一歩一歩着実に上げていけば、もっともっと反応良くなるでしょうね。そうですね、そうですね。ね、はい、そうやって全国のガチガチさんね、この技術が役立てば本当に嬉しいですね。はい、確かにそうですね。そうするとガチガチさんが減るっていう話ですからね。みんながウィンウィンですもんね。セラピストもウィン、お客さんもウィンで。ウィン。はい。ウィンですね。そうですね。そうそう、セラピストさんも楽できる技術なんでね。はい、今までウィーってやってたのが、うーんってやったのが、もっとリラックスして、ふんっつってね、ほぐせるようになるっていう技術です。はい、はい、あ、でも今日はこんな話じゃないんですよ。そうですよ、そうですよ。はい、ごめんなさい、今日のテーマは、はい、はい、ストレスとコリは関係あるんでしょうか。ストレスとコリは関係あるか。はい、なるほど。はい、まあ答えっていうのは分かんないけど、はいはい、私の経験と、はい、お客様と接する、施術するね、はい、お客さん、私も現場立ってますから、はい、週末はその経験からするとあるでしょうね。はい、そうですね、そんな気がします。うん、はい、まず私自身の、はい、経験でいくと、はい、サラリーマン時代、はい、ものすごくこの首の上、はい、ね、僕たちがよくそこ集中的にやってるでしょ、はい、メニューにもありますけど、はい、後頭部が凝って、もうイラーってするんですよ。してる時があって、はいはい、今思えばそれがストレスやったんやなって本当に思いますね。あ、そうですね、確かに、うん、今はないんですよ。うんうんうん、いやでもストレスはあるけどね。うんうんうん、はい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 、いやまあまあそれはいいんですけどだからまあそれも自分自身もそれやったし、はい、でお客様も、うん、うん、お話伺ってると、はい、やっぱそういうことはあるんでしょうね。そうですよね。うん、お客様もいろいろ教えてくれるから、はい、環境変わったらこうなるとか、はい、ね、そうですね、確かに。そのストレスって、例えば、うん、人と人との関係のストレス、はい、お金に関するストレス、はい、あと住空間、自分の住んでる空間に対するストレス、うん、光のストレス、温度のストレス、うん、いろいろあると思うんですけど、うん、それらのストレスが自分にとってプラスに働くストレスとマイナスに働くストレスがあるんちゃうかなって私は思っていて、うんうん、マイナスに働いてる方のストレスが加わってる時って、うん、本能的に自分の身の危険を感じるような場合があると思うんです。はい、暑すぎてやばい死ぬみたいな感じの時、まさに今僕来た時ですよ。はい、はい、っていう時って、もう体がやばいと思ってるから身を守ろうという体の動きになって、まあ例えば寒い時なんかは首を冷やして、このまま死んではいけないと思うから首をこう狭くして、で寒いところを減らしましょうってするってことは、肩が丸まって凝ってみたいな感じで、そのストレスで体の形姿勢が変わってくるっていうところも、まあ大きくあるのかなみたいな。あるね。はい、まあ、それで言ったら温度ストレスね。そうですね、うん、はい、なるほどね。そうですね。あとストレスかかってる時って人間って呼吸なぜか浅くなるらしいんです。あ、そう、なんでかっていうところまではちょっと今ちょっと分かってないんですけど、うん、リラックスしてる時、例えば眠りに落ちる直前っていうのは、うん、深く深呼吸してるようなイメージです。スーみたいな。あ、でやばい緊張してるって時にはすごく浅くしてるってことは、横隔膜が動いていないので、うん、筋肉硬くなってるからかなみたいなイメージもあります。あ、そうですね、はい、怖いですね。言われてみればそうやな、はい、緊張してたりこ うわーって思ってる時ってやっぱり呼吸って浅いでしょうね。はい、浅いですね、うん、はい、そうかそうか、まあ、うん、はい、ストレスマネジメントの今よく言われてるのは、うん、呼吸に結構注目してるところが多いみたいですね。おー、ストレスマネジメント、は
で凝りがなくなってしまったら商売上がったりなんで、うん、ちょっと辛いところはありますが、それは日々の、ね、まあ、ストレスの取る方法としてはありかもしれないですね。そうですね、はい、そういう知識をお客様にどんどん、はい、なお伝えして、そうです ね、 ね、はい、もっとあるんですか。あるんやったら言わなきゃダメですよ今ここで。そうですね、うん、次の機会にしますよ、はい、ちょっとアマゾンで仕入れときます、うん、はい、でこの服ってさ結構いいネタテーマやと思うのよ、はい、これまたした方がいいんじゃない。あ、シリーズ化しますか。うん、はい、シリーズ化っていうかちょっと今日時間がないんで、はい、もうそんないつまでも喋ってられないんでね。はいはいはい、ストレスって確か本当そうだな。そうですね、その精神的なストレスもあるし、はい、さっき言ったその環境の変化、はい、温度とかストレスとかもあるやんか、はいはいはい、で精神的ストレスで言ってしまったら、はい、自分の心が変わってしまえば、はい、今まで同じ環境でもストレスと感じてても感じなくなる場合だったらあるわけでしょ、はい、心で鈍感になってしまう。いや鈍感じゃない、あ、強くなるってことですか。違う違う、だからそれ言われたことを受け止めれるっていうことやんな、はい、ああ、ものの考え方が変わる、変わる、はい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 、そう、そう、はい、考え方、はいはいはい、っていうことも言えるんじゃない。そうですね、確かにそれがストレスと感じなくなったらなぜかちょっと肩しんどいのが気にならないみたいな、硬いは硬いけど、うん、気にならないっていう時ありますね、うん、例えば遊びに行ってる時なんかはあんまり凝りとか気になってなくて、うん、お酒飲んでる時も凝りとか気になってなくて、うん、さあ今から仕事かっていう時になぜか体がしんどいみたいな、そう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 、あるものの考え方ですよね。そうなんですよ、そうですね、そうそう、だから体調によってもね、はい、なんかこう なんていうか、ほんま忙しくて疲れてきたりしたら、はいはいはい、自分の余裕がなくなってくるじゃない、はい、そういう時ってやっぱり、はい、なんていうの、普段聞き流せれるようなことでも反応してしまったりとか、はい、なんかストレスに感じてしまったりとかってない？ありますね、ありますね。あるいは自分の体調によってもありますね。夫婦喧嘩のネタって大体そうですね。あ、そう、それそれ、はい、今それ言おうと思ってね、失礼しましたネタバレ、うん、いや本当にそうで、はい、あの子供と接しててもそうやんか、はいはいはい、まあもう今日忙しかった、疲れたって帰ってきて、お父ちゃんお母ちゃんって来て、はい、お母ちゃんじゃないけど、お母ちゃんお母ちゃんちゃう、お父ちゃんお父ちゃんって来て、いつも通り余計なことわーって子供ってしてくるじゃない、はいはい、ね、遊んで遊んでキャッキャッキャッキャみたいな、もうえったってなる時あるもんね、はい、もう今なっつってやってしまったごめんみたいな、あごめん、それはもう僕、うん、それは僕の問題です、僕があるんです、すみません本当にごめんなさい、気をつけますね、ということで、そうなんです、そうです、まあこの後この動画テーマ続くか分かんないですけど、ちょっと話し合って、はい、まだ話すようなことがあるんやったらやっていかなきゃね。そうですね、でお客様には、うん、お話を聞いて日常どういうサイクルなのか、はい、そうしたら提案できることだったら提案してあげて、そうですね、で私たちもそれを実践しなければいけない。確かにストレスを取り除くっていうことより、うん、ストレスとうまく付き合うっていう風な考え方をした方がいいらしいというところまでは勉強しました。なるほど、はい、そうですね、はい、そういう方向で行きましょうか、はい、これからも、そうですね、はい、我々もね、はい、はい、ということで今回は以上にしたいと思います。はい、で新しくガチガチ専門の、SNS ですね、はい、インスタグラム、ツイッター、はい、フェイスブックを開設しました、はい、下にリンク貼っておきますので、よかったら皆さんご登録ください。そしてこの音楽チャレンジチャンネルですね、登録ぜひお願いいたします。はい、はいはい、では今日は以上です。はい、ありがとうございます。よいしょ。チャンネル登録はこちら。